こういうプロセスを取ることが違法だということが明らかになったら、じゃあ他の石炭火力発電所のところでやった審査だって問題があるでしょう。それが有効なことを前提に、あの石炭火力発電所を操業するってことはもう一回全部見直しすべきじゃないのか。そこまで問題提起していきたい。地球を守りたい、地球の環境を守りたい。海の中で起きていることっていうのは、まあ、一般の人はあんまよく知らないことが多いので、私たちが声を上げて現実を直視してもらって、でどうしたらいいのかということを一緒に考える必要かな、あるんじゃないかなというふうに思っています。パリ協定があり、その日本はこれから温室効果ガスをどんどん削減していかなきゃいけないという時代に、まだ石炭火力発電所を作るのかと驚いて、やっぱりどうにか反対運動をやっぱり盛り上げていった方がいいと思っていたし、まあ、裁判でパーキーアセスメント の、まあ、不備を指摘してるんですけれども、それと合わせてやはり今の時代、2050年までにカーボンニュートラルを達成するためには、もう石炭火力発電所を新しく作っている場合ではない。世界中で今同じような裁判が起きてますよね。自分たちだけでやってると思うとちょっとなんかしんどくなってきてしまうけど、世界中に同じ問題意識を持ってる人がいて、それで頑張ってる仲間がいるんだっていうふうに思えると、すごく、まあ、元気が出て、まあ、これからもうちょっと頑張ろうっていうふうに思えると思います。